いらっしゃいませ。次は朝日町1丁目、朝日町1丁目でございます。お手になっていた ID カード、レッカーを運転席で販売しています。電車通にお求めください。毎月第3日曜日は
テット対向車両なし。はい、失礼。シングルイン。シングルインでもはい。お願いいたします。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。この電車は朝倉行きです。次は浜辺です。この電車はノーマル運転ですので、お降りの際は通行中の車にご注意ください。ポイントはい。
願いいたし次は朝倉高知大学前、朝倉高知大学前でございます。この電車は朝倉止まりです。次の方面のお越しの方はお乗り換えです。それでは私はの列車方向へお降りの際に安全運転のお気をつけください。ご乗車ありがとうございます。
番お邪魔します。ご注意ください。ご注意ください。